スタートしました。ちょっとわらついたスタートになりました。好スタート好ダッシュは10番のスカリーワグ、この内に潜り込んでいって5番のマカオンブランダーズに入りますが、スカリーワグ譲らずに前に出そうであります。あとは3馬身ぐらい開いて11番降臨バニラ、その外からは15番のエコロワンボが3番手争い4番手といったところ、1馬身差13番の青い勝馬が行って、このうちからは8番サトノムスタング、さらに4番サンキーウエスト、外から16番ラフストリーム上がっていきます。12番キムロンニンバス、その後14番の大気ドミニオン、このうちには2番のウーゴ、1番マイナーズライト、3番鈴鹿ユースが固まっています。その後に6番のワーズワース、9番のサノハニー、7番ペプチドオリバー、 600m34 秒0でいって3コーナー回っています。前の2頭が後続を離しています。わずかに5番マカオンブランリード、体半分ほど、10番のスカリーワグが2番手、その後ろ一旦5、6馬身が空いていたんですが、急速に接近してきて2馬身ほどまで詰まっています。3番手争いの一角、エコロマンボ降臨バニラ、直線コースに向かいました。前はわずかに5番マカオンブランリード首ほど、並びかけようと10番のスカリーバグ、やや離れた外から一気に16番のラフストリーム、まとめてかわすか、ラフストリーム先頭に変わった。そして内からは10番のスカリーバグ粘っている、外からは追ってくる2番のウーゴ、2番のウーゴ内に潜り込んで8番サトノムスタンが内ら筋から伸びている。前の争いは抜けて16番のラフストリーム、2番手2番のウーゴ、外から一気に6番ワーズワース、2番手争い、16番ラフストリーム降臨、2着争いは最後6番ワーズワースと2番ウーゴの争い。